辛くも曹操の包囲網を脱することができた劉備と張飛。しかし見落として二人を逃がした関羽の消息が途絶えてしまう。失意の劉備はそのまま曹操の目を逃れると紀州の袁紹を頼る。折しも袁紹は曹操と華北の覇権をかけて戦おうとしていた。劉備は袁紹に客将として迎えられ、すぐに出陣を請われる。主戦場の関東の曹操軍を動揺させるため、徐南で陽動をかけよう。与えられた任務に向かうその時、劉備はある将と再会する。張雲、彼は劉備の人柄を慕い、劉備のもとへ駆けつけたという。未だ力なく、よって立つ地も持たない劉備。しかしその人徳は少しずつ乱世に輝きを放ち始めていた。張雲、劉備、張飛、飛翔する明日を信じ、男たちは戦場へ向かう。信じる者のため、張飛竜、いざ参る。殿の命に従う。曹操の軍を打ち倒すのだ。敵の狙いは白馬と遠心の駅。目を覚ませ、武器師の拠点を落としましょう。活躍。
この西側の敵は盛況な様子。私に行かせてください。西側の敵は盛況ならば、この右分足が打ち果たさん。敵の猛将がこちらへ来るようだな。その者を倒せば西側の体制は盤石となろう。この右分足と厳正なる勝負、各軍家お手合わせ願います。狙われてしまう。嬉しいですが、なぜ戦場に行くのか。そなたの働き、宇宙随一よ。炎将軍の増援が来たようです。北から西へ進むのは難しいでしょう。人が落とした白馬ならば多少安全な。今だ。こちらを通って西へ向かいましょうぞ。おお、よくやってくれた。調子だぜ。
てくれるわ。どっちの敵でも味方でもねえってか。手前勝手すぎんだよお前ら。劉備殿の活路は私が切り開く。いざ趙紫龍、全力で参る。趙紫龍、お前が相手だ。いいだろう。拙者は徐孔明、腕に覚えあらばお相手願う。見事なぞ。拙者手直して参る。両軍、私たちは大手を強めていく。急いでこの場を離れなくては。そなたの働き、軍中随一よ。まあ、いろいろ引っかき回してくれたようだ。そろそろおとなしくなってもらうか。安心するよ。味方のいない戦いの恐ろしさを教えてよ。趙紫龍、荒々しき誇り。一人か。随分と舐められたものだな。勢い込んだ輩がいるな。趙紫龍、己が分断をわきまえさせ。そなたこそ、あの七をよくぞ。助手にて曹操殿にひとたび命を預け、その恩義に報いるため少々の働きをしてまいり申した。我ら兄弟の志以外のために武を振るうなど面目次第もござらぬが。何を言うか、雲長。共に生き、共に死すという我らの誓い、よくぞ守ってくれた。むしろ、兄者のもとに来てくれたか。さて、どうする。俺たちも袁紹に言われた分は終わったしな。袁紹殿は己の牽制ばかりを求めている。このまま共に戦っても我らの目指す世は作れまい。すまない趙雲。
来てくれて早々メロの真空を共にさせることになる。お気になさらず。この超支流の槍、劉備殿の大使を支えるために。辛くも曹操の包囲網を脱することができた劉備と張飛。しかし見落として二人を逃がした関羽の消息が途絶えてしまう。失意の劉備はそのまま曹操の目を逃れると紀州の袁紹を頼る。折しも袁紹は曹操と河北の覇権をかけて戦おうとしていた。劉備は袁紹に確証として迎えられ、すぐに出陣を壊れる。主戦場の関東の曹操軍を動揺させるため徐南で陽動をかけよう。与えられた任務に向かうその時、劉備はある将と再会する。張雲、彼は劉備の人柄を慕い劉備のもとへ駆けつけたという。未だ力なく寄って立つ地も持たない劉備。しかしその人徳は少しずつ乱世に輝きを放ち始めていた。張雲、劉備、張飛、飛翔する明日を信じ男たちは戦場へ向かう。いざ劉玄徳、大志を掲げ進まん。出陣するのか。せいぜい手柄を立ててまいれ。行くぞ、名族の力を思い知らせてくれる。この戦は袁紹殿の命に従う。曹操の軍を打ち倒すのだ。敵の狙いは白馬と袁紹のようだ。目を覚ますべきで西の盾を打ちましょう。Yeah!
行くぞ撃ち取ったり。おお、なんとも勇ましき戦ぶり。なんと鮮やかな戦ぶり。おお、兄者、や
アリマスタだ。ひとたび命を預け、その恩義に報いるため少々の働きをしてまいり申した。我ら兄弟の志以外のために武を振るうなど面目次第もござらぬが。何を言うか雲長、共に生き共に死すという我らの誓い、よくぞ守ってくれた。むしろ、兄者のもとに来てくれたか。さて、どうする？俺たちも炎章に言われた分は終わったしな。炎章殿は己の牽制ばかりを求めている。このまま共に戦っても
我らの目指す世は作れまい。すまない、長男。来てくれて早々、流浪の真空を共にさせることになる。お気になさらず。この超紫龍の槍、劉備殿の大使を支えるために。辛くも曹操の包囲網を脱することができた劉備と張飛。しかし見落として二人を逃がした関羽の消息が途絶えてしまう。失意の劉備はそのまま曹操の目を逃れると紀州の袁紹を頼る。折しも袁紹は曹操と河北の覇権をかけて戦おうとしていた。劉備は袁紹に確証として迎えられ、すぐに出陣を壊れる。主戦場の関東の曹操軍を動揺させるため、序南で陽動をかけよう。与えられた任務に向かうその時、劉備はある将と再会する。張雲、彼は劉備の人柄を慕い、劉備のもとへ駆けつけたという。未だ力なく、寄って立つ地も持たない劉備。しかしその人徳は少しずつ乱世に輝きを放ち始めていた。張雲、劉備、張飛、飛翔する明日を信じ、男たちは戦場へ向かう。おうおう、袁飛と張飛様のお出ましだぜ。出陣するのか。せいぜい手柄を立ててまいれ。行くぞ、名族の力を思い知らせてくれる。この戦は袁紹殿の命に従う。曹操の軍を打ち倒すのだ。敵の狙いは白馬と袁紹の様子。目を覚ますことに西の拠点を起こしましょう。勇ましき戦ぶり。かような失態を演じるとはお恥ずかしい限り。これで勝ったと思うなよ。
力だけでは挽回できる。白馬ならば多少安全なはず。こちらを通って西へ向かいましょう。少女を入れ直してやる。おお、素晴らしきお働き。さすがは欲得よ。
戦場を荒らしおって、貴様らの命運ここで立ってくれるわ。どっちの敵でも味方でもねえってか、手前勝手すぎんだよお前ら。うっとうしいのが出てきやがった。今戦うなら腹をうっ飛ばすだけだぜ。再び命を預け、その恩義に報いるため少々の働きをしてまいり申した。我ら兄弟の志以外のために武を振るうなど面目次第もござらぬが。何を言うか雲長、共に生き共に死すという我らの誓い、よくぞ守ってくれた。むしろ、兄者のもとに来てくれたか。さて、どうする。俺たちも炎章に言われた分は終わったしな。炎章殿は己の牽制ばかりを求めている。このまま共に戦っても我らの目指す世は作れまい。すまない、長男。来てくれて早々、流浪の真空を共にさせることになる。お気になさらず。この超支流の槍、劉備殿の大使を支えるために。